皆さんこんにちは。13回目ですね。プラントハンターの西畑誠純さんを迎えております。今日は植物が社会にもたらす影響と可能性について話をしようということになってますが、中でいろいろ脱線があると思います。よろしくお願いします。どうも今日はなんかラジオの DJ みたいですね。ここは真面目にやらないと。あ、そうです。なるほど。ポーラで会ったのが初めてで、神戸はその後やる。坂井さんとこうやって引き合わせてもらったのは福田敦さんが6年か7年ぐらい前にポーラの鈴木会長 の、 あのギャラリーで僕のイベント開いてくださって、好評だった。いや本当 ね、うん、生きてるものをいわゆる美術館的なところでやるっていうのは一応タブーなんでしょ。そうですね。多分美術館とかああいうアートを飾るスペースと生の植物って相性が悪かったはずのところに、あんだけのイベントやったんで新鮮だったかもしれないですね。そうだよね、はい、初めてだね、みんなね、はい、でもああいうのがあったからこうやって坂井さんと知り合えたり、ボーダー関係なくいろんな業種の人と会えたり、植物に興味を持ってもらえたんで、そうだよね、ご縁を作るという意味ではすごいね。誠純さんも僕ずっと応援する前から本とか、はい、映像を見てたんだけど、ありがとうございます。いつも笑顔だよね。笑顔しかないのかね。いや現場で行って親方してたらオラー言ってますけどね。そうなんだ、ね、俺は見てないだけで、そう現場行ったらみんな結構緊張する、カメラがあると笑顔になる、まあ、現場から離れると。なるほど。そう、植木放ってたり運んでたら、鬼の形相なんですけど、あとはもう笑顔デフォルト。そうです、プラントハンターっていうね、はい、名前って誰がつけたの。本当良い質問っていうか、僕21からこの仕事、植物の仕事だけしかしてないんですけど、20年ぐらい今でやってるんですけど、最初の10年ってどんなそのメディアにも出ずに、石の上にも3年じゃないけど10年間は修行しよう思って一切表に出ずにやってたんですよ。だけど髪の毛を切ってくれてるね美容師さんが、自分でやってることちょっと発信した方がいいよって言われて、だから27か8ぐらいの時に、当時まだ珍しかったブログを書き始めた、書くのにじゃあブログの画面を作らなきゃいけないんです、で友達のデザイナーにデザインしてって頼んだんですよ、上がってきたのがプラントハンターっていうタイトルのブログだったんですよ、聞いたことあるなと思って、かっこいいじゃん俺みたいな、それ誰がやった。それはね、服部正樹さんっていうデザイナーさんなんですけど、まあ、僕は昔から仲いい人 で、でそれでブログ書き始めたらそれが転がりこなって、そろそろメディア出てみようかなと思って、たら情熱大陸っていう番組から声かかって、その時も誠純さんのご職業は何で紹介しますかって言われたんで、植物問屋でお願いしますって普通に言うじゃないですか。したらいやもうここはもうプラントハンターで行きましょうって。プラントハンターと植物問屋ってえらい違うよね、印象がね。印象がね、ディレクターさんがポロッと言ってくれたり、デザイナーさんがポロッとあれしてくれたから言葉の力って大きくって。大きいよね。その時なんかね、本当年間海外から200キロぐらいの植物を輸入してただけだったんですけど、プラントハンターって名乗ってから年間もう250トンぐらいの植物輸入するようになったんで、調達して持ってきて誰かに届けてるなっていう職業が、プラントハンターっていう職業がになっていったっていうね。まあミステリアスだし、名前つけてからそっちに近づいていったけどね。そんな部分はあるんじゃないですかね。あるよね。はい、僕もコンセプトって自分でつけたんだけども、はい、そういうとこありますよ。それで言ったか言わないかっていうのは。ですよね。うん、コンセプトなんて多分坂井さんの前に名乗ってる人っていなくて。世界中いないからね。ね、それが本当に形になっていくっていうか。未だにコンセプトって何ですかって聞かれるから、あんまりこうなんていうか機能してないんだけどね。何十年間も同じこと言ってるからね。どんなものが一番今まで大変だった、運んでくるのに。導入するのに大変だった植物の話したら、明日の朝まで喋れるんですけど、そうやな、なんかね、その中でも一番難ものを。そうですね。プラントハンターって言うとほら、割と珍しい植物を運んでくる人みたいなイメージがあって、実際そういう部分もあるし、言ったら伝統的な職業でね、割と昔のイギリスとか中心としてヨーロッパの貴族や王族のために珍しい植物を探しに行った人みたいなイメージがあるじゃないですか。実際俺いろんな国の貴族や王族に頼まれて植物運んでるんですけど、大変なのはやっぱ公表できないプロジェクトで、今ほら企業とか行政の仕事のために植物運ぶことが多いですけど、王族の仕事とか貴族の仕事っていうのは浮世離れしてて、失敗したら自分のね信用を失うけど、成功したらめちゃくちゃ気に入ってもらえるみたいな、
の植物の導入が難しかったとか難しくなかったとかは大なり小なりあるんですけど、絶対失敗しないようにするから、ある面そのために計画立てるから物理的に大変なことは乗り越えれるんですけど、なるほど、そうですね。それはお客さんの好みみたいなものが問題なの、はい、お客さんの事情ってたくさんあるじゃないですか、この時期までにこれしないといけないとか、事情とその植物の性質、いやその植物はその時期にその国に持っていくとちょっと危険度が高まるなとか、向こうの事情と植物の性質とか輸送ルートをマッチングさせるっていうのが、言ったら僕日本人ですけど、クウェートのにスペインの植物を直送させるとか、オーストラリア人のクライアントに日本からの植物をオーストラリア経由しないでコスタリカに直送するとか、いろんなイレギュラーなパターンがあるんですよ。気候とか環境が違いすぎるってこと。そうなんですよ、それをやっぱマッチングして、一番いい時に納得してもらえるようにやるして運ぶっていうのは結構苦労、毎回しますけどね。8月に桜が100本欲しいみたいなね。あ、そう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 、シンガポール政府とか結構大変だよね。あの本当にかなり事前に仕込んどけば可能性あるよね、はい、そうです。何にも考えてなさそうに見えて植物仕事してたら割と前段階で段取りを踏んでね、根回しっていう言葉が日本にのビジネスの世界にありますけど、いざという時に物事がスムーズに動くようにっていうのと同じように、植木も根回しして根を切っといてる植物っていうのは本当の根回しじゃない。いざという時にそう、時期がいつであれ運べるようになるんですけど、根回ししてなかったらいざその木動かそう思ったら木がやっぱ負担が多くてうまくいかないことが多いですよね。根回しっていうのは年次から年中やってますね。輸送って、ね、飛行機、船、どっちも使う？全部使います。陸、海、空。コストそれぞれやね。そうですね、一番ひどかったのは、アルゼンチンから飛行機チャーターして4本の木運ぼうとした時に、1社に見積もったら7000万って言われて、じゃあやろうかなと思って蓋開けたら1億数千万やったっていうんでやめましたけど、あの大仕事が迫ってたら飛行機使ったり船チャーターして運んだこともあるし、まあいろいろですね。ここなんて言いました、はい、ダダダダイ、ダダイね、宮下パークにあるダダイですね、はい。僕の古い友人で新川さんっていうのがオーナーらしいんだけども、皆さんこういうなんかこうレストランの感じも少し味わいながら聞いてもらうしかないね。そうですね、楽しいじゃない。高級なワインも飲ませてもらいながらワインも飲んでるし、さっきもちょっと言ったけど、コロナっていうのはどんな風に誠純さんの仕事に対して。僕の仕事ってこう庭作ってって言って庭を作るとか、まあ緑化空間を作るとか、いろいろあるんですけど、イベント一つは、こういう商業性が立ち上がるからイベントで植物で演出してとか、イベント系の仕事は全部ぶっ飛びましたね。それもみんなそうだよね、電波も含めて、そうす。オリンピックに向けていろいろ準備してたり、植物ってねやっぱ前々から準備しないといけないんですよ。だから仕込んだものってどうなったの。一つの例で言うと、空港の仕事をしてたんですよね、とある、空港に頼まれて、空港の屋上に植物園をね、ブワーって作るっていう、まあ、めっちゃすごいかっこいい構想やったんですよ。相談があった、あって着手していくために、空港でまずイベントやろうっていうので、チューリップ3万本を空港の屋上に3月に咲かせて、みたいなのを1個のキックオフにやろうとしたんです。でもチューリップ3万本、その時期にっていうので、もう合わせて調整していくわけですよ。3万申し込んだら、やっぱりコロナで最も早かったのはやっぱ空港とかめっちゃ早くて、ズバーって切られました。あ、そう、はい、3万本のチューリップどないすんねんみたいになって、結局引き取ってもらいましたけど。大変やね。しゃあないですね。誠純さん話も面白いんだけども、その中でも一番気に入ってる話は、植物は移動したがってるんだと、あ、そうですね。普通の人は遠いところにいるものはそこに置いといたらいいやないかと、移動なんかさせない方がいいだろうっていうのが、まあ、マジョリティだよね、植物はそうは考えてないという。そうですね、その辺ちょっと話してみる。よくこういう仕事してると行政の仕事も多いし、みんな心配するんですよ、いやそんな植物なんてそこにいてる方が幸せなんじゃないの、かわいそうじゃないかと、わざわざどこから持ってくるのって環境的にどうなのとか、植物がかわいそうじゃないのとかっていう声をとか意見を言われると、質問が来るともう俺の大好物でもうフルスイングやっぱ来るんだ。結構来ます。いろんなとこ行ってやっぱ出る。たまに出ます、たまに。もうその時フルスイングするんですけど、来た来た来たみたいな。
もともと諸説ありますけど、壺だ。そう、日本のね、例えば野山って雑草って言われてるものでね、うんうん、例えば1500種類しかなかったって言われてるんですよ、うんうん、だけど今野山を回ったら7000種類ぐらいの、うん、まあいわゆる僕らが言うその雑草野草が外来種、そう、うん、つまり5本中6本は、うん、じゃあ6本中5本か、うん、はどこから来た、外から来てるものなんですよね、うん、和歌山は特に多いね、和歌山、うん、いや女のところめちゃくちゃ多いですよ、でしかも太平洋だから、そうそうそう、だからヤシの実がなってて、はい、でポトンと海に落ちて、はい、それは日本に来てそこでなるかもしれないね、そう、そういうのなんかも潜在的に移動したいなと、植物がどうやったら遠くに行けるかね、だから浮き輪を開発してヤシの実みたいに海渡ったり、子孫を遠くに届けるために、うん、甘い蜜を出して、うん、鳥とかに、鳥に運ばせる、あそこして受粉して、うん、昆虫もあるね、うん、甘い実を鳴らして、うん、鳥についばんでもらって遠くに運ぶとか、うんうんうん、めちゃくちゃ手段があるよね、あのプロペラみたいなやつあるでしょ、種が、あ、そうです、そうです、アルソミトラとか、うん、あの日本でもあれすごい構造が見事にできてるね、そう、あれなんかは動物とか虫とかが、うん、使えないから、うん、風で遠くに飛んでやろうちょっとでもっていうので羽を開発したんですけど、その意思がああなるわけね、そうです、植物の意思が、植物目線になるとどんだけ遠くに行きたいか、うん、それは動物を使う、虫を使う、あ、今だと俺らみたいな利用者使う、うん、意図的にやってるか分かんないですけどその遠くに運んでくれる他者をすごく利用してるってきたしかなくて、そこに植物いた方がいいっていうのは極めて人間的な目線ですよね、うん、そうそう、エコロジストみたいな人が結構ね、はい、そのままでいいじゃないかという意見を言いがちだけどね、はい、そうそう、うん、そういうのはね、ザ・ニューワイルドっていう本を読んだ方がいいですね、うん、僕もだいぶ調べたんですよ、はい、どんな移動仕方してるのかって、ものすごくバリエーションあるね、植物はね、うん、だからどんだけ遠くにね自分の子孫を残すかっていうのは、この YouTube を聞いてる社長さんたちも、うん、遠くに出張行ったらなんかお姉ちゃんいないかなっていうふうにこうなんかとか、分かりやすい、こそこそあの遠くに行って不倫したり浮気してる社長さんとかっていうのはみんな自然の摂理にかなって